昨の23日に初めて汐通りタイのライブをさせていただいたんですけど一部、二部ともすごくたくさんのファンの方が会いに来てくださってコールやミックスもすごく大きくて年季がとても感じられたんですけどライブをしていて私たちも皆さんから何ですかパワーですか、ね、元気をもらえるような楽しいライブでした。とっても、<laughs> 飛行機、ものすごく楽しかったしメンバーと四日間ぐらい丸、うん、4日間ぐらいずっと一緒にいるのが面白く楽しくて、あのー、この明日あの観光をみんなでするのでもっと楽しめたらなと思っています、うん、はいとタイまず空港に着いた時に紫色っていうイメージこっ <laughs> だけど矢印で囲まれたり、ね、全部赤だ、ね、そうです。そうすごい可愛いなって思いました。うん、はいと私は辛いものが大好きなので大量にすごい楽しみにしてたんですけどカニとかエビとか海鮮がとっても美味しくてびっくりしました、ね。でもどれ食べても美味しくて。うん イっていう料理をおすすめしてもらったんですけど鶏肉のおいそうゆでててそのゆでた汁で料理してるでえでちょっ食べたいです、えー、はいえー、っとですね私食べることすごい好きなんですけどあの前タイの結構タイに行ってる人とかの動画を見たら。水上マーケットの すごいなんかタイっぽいこう、えー、タイっぽいなと思ってなんかそう日本でそういうことがないから、うん、結構そういうの行って果物とかですよね多分売ってるのだからすごいああいいなと思って、うん、現地のなんかこう観光なんかまだ観光行けてないので、うん、あの観光に行ったらちょっと水上マーケットを体感したいと思 <laughs> シングル、うん、ヒットチャートで好きにしてを発売しますイエーイはい、えー、リリーベもね、リリースイベントもたくさんあるのでぜひぜひ、あのー、日本に遊びに来ていただいたりとかあと、なんだっけ、あのー、えっと、<laughs> あ、YouTube とか、あの、動画とか YouTube? <中> <laughs> <laughs> をしてあげるいか <laughs> <laughs> でいっぱいあのヒットチャットで好きにしてをあの見てもらえたらなと思うので、ぜひ是非。いっぱいヒットチャットで好きにして聞いてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。